ここで来るのダメ？おお、でかい。いいね。上焼きにしましょう。はい。俺は釣れねえっていう。俺は釣れねえ。なんでだ。釣れると思うでしょ。絶対釣れる。仙人になれるね。あそこに座ればね。あそこ仙人。あそこから釣ってくれ。
いいよいいよ、横に避けといて。お、でっかい肉だね。うまそれ。お前のナイフ使わせてる。はいわ。後でいいよ、後で。あっち。先生あっち。やけどした。さっきからこうなってる。美味しい美味しい。パパッと取っちゃったね。スモークされた感じがどうでしょうかね。いただきます。うまい。肉肉しい。中のさ、汁がさ、止まった状態かなと思って。じゃあ火から下ろして。火から下ろして。火から下ろして。魚がね、これで溶けそう。いいよ。食べましょう。はい、いただきましょう。いただきましょう、いただきましょう。お玉ないから、シエルカップをこう突っ込んで、いいの？そうそうそう。そうそうそう、こんな感じで。はい、いただきます。いい？もう。あ、美味しいじゃん、これ。
ただきます。さし美味しいとこ行っていい？全部食べていいよ。美味しい。もうちょっと焼いてもいいかな。いいよ。火は通ってるね。火が通ってる。確かにちょっと火もうちょっと通した方がいい。もうちょっとしたらもううまい。どうだった？山上様いた。いた？